夏のことをさあ行こうよこの裏手にあるのが明太パーク。明太汁。どうぞ。まだだよ。ごめんね。食べられないね。大丈夫。ドロドロ。わあ、すごい明太もめっちゃ入ってるよ。初めて食べる味。へえ。
それでご飯なんだっけ、大か。いい？いいよ。美味しそう。うん。すごい。うまい。明太子が美味しい。難しい。おい。いいよ。美味しい。具がさいっぱい入ってるね。大根とか椎茸とか。行こう。
駐車場がここで、反対行ったところ、すごい、ここでいいじゃんね。さあ行きましょうか。登りますっていう写真撮んないと、うん、どこで撮る？はい、チーズ。やばい。うん。よし、ちゃっちゃっちゃって行こうか。だいたい今50分。やば。一段が高い。まだね、2分しか経ってないよ。この紐持った方がいいな。滑るよ。着いた？まだまだ。まだ4分しか経ってないよ。よいしょ。写真？いいね。うん、いや、多分ね、もっと上だと思う。でもそうそう、崖感がないな。大変さが伝わってこない。こんなに大変なのに。すげえな、ここ。よいしょ。おお、ここじゃない？怖っ。見える？海。はい、チーズ。やば。服がやばい。へえ。まあとりあえず一番上まで行くか。あ、こんにちは。こんにちは。すいません。いい散歩なんじゃない？うん。もうちょっともうちょっと。足が笑ってるのに。おお。あ、そこの岩にみんな座ってんかな。これ？うん。目の前の大きいやつ。いける？あ、じゃあやめとこう、危ないから。分かった。入ってるよ。どうやって撮るか。よいしょ。あ、いいじゃん。岩が邪魔なんだ。こうか。感じ？ついまだ半分ってこと？まだね、あるみたい。まだね、こっちにあるんじゃない？でもここでいいか。うん。あとさ、トレーナーをさ、下ろして、それが終わったらね。
あとピンとかって。マナーが悪いね。滑る、気をつけて。やばい。あれだ。滑るからね。どんくさい。気をつけてね、滑るから。が出てきたね。ね。引っかかないでよ。ここ危ない。入るよ。うん。